にちは、こんばんは、おはようございます。本日はですね、茨城県を走っております。茨城県ってあれ、このチャンネルで登場したことあったっけな。母親と2人でですね、茨城県にある、国立科学なんたらかんたら植物園という、私の選択肢にはないような場所へ、向かっております。天気もよくですね、ドライブ、するのが非常に気持ちいいので、どんな場所か楽しみですね。そしてやはり世代が違う方とドライブすると、こう先ほども言いましたけども、自分の選択肢にない場所に行けるので、その分またドライブも違った道で楽しめるというメリットもありますので、非常に楽しみです。ではドライブをしばし楽しみます。デイ、はい、現在筑波でございます。あっという間だったな。もうずっと田舎景色をドライブして、気がつけばもう栄えてる場所に来てしまいましたね。この辺懐かしいな、仕事でよく来たわ。そろそろ着きます。筑波でかいっすね。綺麗だし、おしゃれな街だな。これ普通に歩いてみたいわ。着きました。なんかすごく混んでましたね。っていうか混んでます、満車だったし。どんな感じなの、若い人多いな意外に。いやー、もう券を買ってすぐ建物の中入ったんですけど、混みすぎててすぐに外に出ました。皆さん笑顔で気持ちいいですよ。天気もいいし、これは来たくなるわ。ここでは散歩してみます。やはり国営ということもありまして、相当広いぞこれ。散歩が気持ちよさそう。どんぐりがすごい、どんぐりだらけ。こういうところが初めてでですね、何をどういう順番で見ていったらいいのかっていうのが気持ちわからないですね。けど自然が多いので気持ちいいですね。これはみかん、みかんですよね。こういうのは興奮しますね。かわいいみかん。見頃サイン、なんでしょうか。これはこの花、わからない。絶滅危惧植物温室。秋長寿。なんか見たことある感じがするんですけどね。希少なんですね。カブトムシいそうなんですよね、なんか雰囲気的に。ただそれよりももう雲の巣が、あ、雲いった、でっかい、見えないか、見えますこれ、見えないかな、ピント合わないや。蜘蛛の巣が結構至る所にあって、気をつけないと。至る所にですね、この植物の名前の立て札っていうんですかね、があって、95% ぐらいは聞いたことない名前ばかりですね。楽しいです。
キノコこれ。うわ、剥がしてムズムズする。こういうベンチいいですよね。座る必要ないんですけど、あえて座るっていう行動にまた風情を感じる。そして座った瞬間に俺の左足に鹿が、ね、かわいいなぁ。ほんとこういうのは意識したことがなかったんですけど、やはりそれぞれ違うんですね。全然こう歩いててもですね、景色がずっと変わり映えしないなという一般素人のあの目線ですけど、分かる人からしてみたら、ああこういう木があるのかここにとか、そういうふうに思うんでしょうね。クリスマスツリー、これですね。ここ秋とか冬とかまた来たら花が咲いてたり、こう紅葉づいたりして、また違った顔を見せてくれるんでしょうね。木に包帯が巻かれてますね。あの虫がこう木の皮を食べてしまうらしく、すごいね、結構無残な姿の木が多いんですよ。だから至る所でこう守られてる木がありますね。栗も見つけました。上から落ちてこないかな。今まさに上から落ちてきてほしいな、頭に。1時間くらい軽く回ってやっと同じ場所に戻ってきました。ここを見て終わりかな。いやー気持ちよかった。キノコ店、どんなキノコがあるのか。うわー、すげーキノコ、かわいいね。まん丸みんな。毒キノコ、結構ある毒キノコ。こんな感じで全部マークついてるんですけどね、なんか毒キノコだけ見ちゃいますよね、ついつい。鬼ふすべさん、見てください、この鬼ふすべ見てこれ、なにこれ、すごくない？鬼ふすべ、もうこれ忘れないわ、鬼ふすべ。続いてキノコ店研修展示館。温室に来ました。こういう温室ってなんか興奮しますよね。ワクワクが止まらねえ。温室の数が多いぞ、規模もでかい。これとあとこっちにもで、こっちにも、これはすごいぞ規模が。サボテンはあれですね、見ちゃいますね。
やはり伊豆のシャボテン公園みたいですね、ここ。なーにこの花、なんでこういう形になるか不思議ですよね、連なって。リコニアカリバエアかな。すごいっすよ、この葉っぱのデカさ。2メートルぐらいあるのかな、これ。実がなってるとついつい映しちゃう。さっきバナナとココヤシもあったんですけど、逆光で撮れなかったですけど、実は見ちゃいますね。これ何？これこれどうなってるの？え？何これ？作り物？元気玉みたい。出ました。もうだいたい見終わったかな。いいですね、こう屋台があったりして、ここであえて食べて、買って食べてっていうのもいいですけどね。入るの？結局買いました、1つ500円でかなりのボリュームですね。相当安いです。いただきます。ごちそうさまでした。うまかった。500円でこれはすごい、本当に美味しかった。では出ますかね。いや、今日は本当に天気にも恵まれ、最後のこう夏というか、そんな雰囲気を味わうことができました。いや、来てよかった。はい、植物園出ました。いや、滞在時間2時間以上いたかな、2時間以上いましたね。そして国営ということもありまして、規模も大きく、入場料もすごく安いので、こういった公園とかちょっといろいろ回ってみたくなりましたね。というわけでですね、今回の動画はこちらで終了とさせていただきます。よかったらですね、チャンネル登録高評価、どうぞよろしくお願いいたします。ではまた次回の旅でお会いしましょう。バイバーイ。